こうまで力が落ちるもんだったとはな。審判、見ての通りだ。奴ら恨めしチームは覆面を利用して複数の人間を戦わせている。そのようですね。仮にキャッツが補欠の6人目の選手だとしても誰かが死んでいなければ交代はできないルールだ。はい、そうです。ならば恨めしか、あの若い女の死体を証拠として提出してもらおうか。ごもっともで。本当だ、一学戦の時の若い女と違うぞ。現実するんじゃねえ。人として恥ずかしくねえのか。死にやがれ。どちろグルイガンは死刑だ、死刑だ。